エグザイルの淳のマネージャーの丸々と申しますという奇跡があるなら俺は信じたい。あ、はじめまして。おマジっす。ジョークじゃないですか。え、本物ですよね。いやいや本物って、いや僕が本物かでじゃないですか。りょうやくんも本物だ。いやいや、どうしますか。マジっすか。時間作っていただいて。え、いいんすか。ありがとうございます、本当に。僕らがありがとうございます。マジか。いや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 、いや、だってもう僕正直信じてなかったっすよ。本当に。はい、どっかの YouTuber とかがドッキリしてるのかなとかそういうテンションやったんですけど。ほんまにそうだね。そうだよね、なんかびっくりさせちゃったかなと思って。めっちゃいい匂いしますね。もういつも僕ファンで。いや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 、やめてください。本当にやめてください。信じてます僕本物って。モノマネ芸人とかの方ではなんでやろじゃないですよね。いやもう本当に信じます。どういうことですか。一応その文面でマネージャーさんが送ってくれた通りっていうことですか。 YouTube を見てくれて。いやもう本当に大好きで、僕はもう見させていただいてます。てか今日もどうせまたあれでしょ、潜入みたいな感じで音撮ってんでしょ。あ、撮ってます。俺絶対そうやってくるだろうな。一応です、一応です。あの僕らの思い出のために撮ってくるんで、アップはしない方がいいですもんね。それいやいや、純粋に確認撮ったら大丈夫なんで。なんか飲み物頼もうよ。え、さらっとすごいこと言ってる。いや嬉しいわ、でもあえて本当に。いや、お前本物のジョーだ。いやいやいや、ちょっと本当のアツさんや。俺見ててね、骨のあるって言ったらね、あの先輩ぶってて本当申し訳ないけど、はい、骨のある若者がいるんだなと思って感動すら覚えてます。どういう動画を見たんですか。結構びっくりするようなところまで見てるよ。もちろん横断のやつも見たよ、アメリカ横断。はい、南米もやったでしょ。あとなんだろう、潜入的なやつね。ディープスポットとか、ディープスポットとかね、はい、あと俺意外に家で一人でやってるくだらないの好き。え、どうなんですか。え、なんかちょっとアーティストぶってるとか。あーすごいのチャンネルよ。ファンになっちゃってからはあっちの方が好きだった。もうジョーが何してでもいいみたいな。ボディーソープで手を洗って。何が素晴らしいと思ったかって、自分たちで立ち上がれば何でもできる時代に入ったんだなって感じさせられる。まあこんな言い方するの変だけど、ジョー君を見てて何も怖くないって言ったら嘘だけど、俺もなんか20代の時とかさ、はい、坊主にライン入れて生きがった時とかあるじゃない。気合いでとか気持ちで乗り切る時代みたいな、すごい思い出させてくれるし、もうなんかねキラキラしてて眩しいんですよジョーが。あと俺最近のねあれで一番感動したのは、やっぱあのね、はい、受験生のやつ、あの電車の中でこう熱弁するやつも大好きなんだけど、熱い感じの、そう熱い感じの、はい、ああいうことって心にパワーがこううずうず溜まってないと、ああいう言葉って考えて出てこないしできないですよ。いやだけど言葉を別に一語一句決めてるわけじゃないし、あーなんかすげえ心から叫んでるやつがいるなってすごい感じました。偉いと思うのはそのねマナーを破って、はい、まあ、こういうことさせてもらってますっていうその一言だけでもやっぱり最後拍手につながったと思うし、うん、素晴らしいなと思うよ本当に。勢いで乗り越えれてきたこともやっぱり、僕も今36なんですけど、はい、大人になってくると考えすぎるとこもあるんですよ。でもその時になんかジョー君の YouTube 見るとパワーもらうというか、受験生応援企画の時ね、はい、緊張してドキドキした時に頑張ろうとか、きっとうまくいくとかじゃないねんと、余裕やって思えと、今僕そう思うようにしてます。だって後輩から学んじゃうんだもん。そのぐらい僕はね感動してます。先輩後輩も関係ないです、これ人間としてね。でも今もすごく腹で感じていい人やなって思う。いやいやいや、そんなの全然いい人でもないんですけど、僕も人間としてねまだまだの部分もあるし。いやだってもう僕らに会うっていうこと自体がリスクでしかないのか。元気もらってるんで、人間性がもう画面から伝わってきてます。感動もらってるんでね、会いたいなと思ってなんか返事くれてありがとうございます、はい、本当に。そういえばだからエグザイルの曲も歌ってくれてたのあるから。いや、あの時あの心霊スポットで、そうそうそう、俺は見てますよ。最後シャワー浴びてて、愛してるのサインで。やめてください。歌詞全く違うから。顔もない。顔もない。申し訳ない。めっちゃおもろいね。あれ怖かったの？あーでも僕結構その怖いよりも行きたいって気持ちとかが勝つんですよ。勝つんだ。唯一ジェットコースターだけ怖いっす。はい、もうそれ俺と一緒。ジェットコースターもう自分ではもうこのガシャンってこれがついたらさ、そうなんですよ、はい、うん、空の上もそうだし、まさかの淳さんのジェットコースターの恐怖について語るって。これだって撮ってんの、はい、またそれ流してくれんの、それ、それ夢なんだけど、ジョーブログに出るっていうのは。
いやうわ大丈夫これトラブルにならない大丈夫、うん、逆にトラブルにならないですかそのいや事務所の方ちゃんと確認します、はいはいはい、ボスに確認しますはいボスに、はいはい、俺の中ではテレビの人だからね淳さんに会えるんだとか何か頑張って自分を表現したらありえない奇跡が起きるんだって本当に僕らゼロからなんで、うん、だからそれ歌も歌ってるじゃんだってエンディングテーマとか言ってさあれは誰が作ってるの僕の友達のアーティストの子がはい作ってくれてあそうだウクレレの子だ、まあ、ジョー君の歌は、まあ、ともかくとしてでも俺ああいう音なんて外れても関係ないっていう武骨な歌い方ジョー君の大好きですよ緊張すんの緊張すか、うん、いやします嘘でも余裕やってもんじゃんあ余裕でしょみたいなでそっからそのドキドキ感を本気につなげてく感じというか、うん、ここ行くんか今からっていうそのディープスポットとかの時とか、うん、なんかドキドキするんですよね、うん、そうだね1個のバーをさ1ヶ月限定でも作るってことは、うんはい、ジョー君のバーを作りたいっていうオーナーがいたからそうなったわけでしょ、はい、そうなんですよ、うん、今回のも奇跡なんですけど YouTube に動画を上げてたらいろんな人が見てくれて流れ繋がってっていう感じなんですけど、ね、僕ってやっぱ動画に上げるだけじゃなくて YouTube っていう媒体だけに関わらずいろんななんかそのところでチャレンジしたいんですよだからその店プロデュースっていう話が来た時ああそれすごく面白そうと思っていや、面白い、はい、いろんな方面でなんかこうチャレンジして自分のなんかこう人生自体を表現していきたいなって思ってるんですよなんでそんな人生をさ達観したんだろうね達観ってもうこれからって思ってるだろうけど一番はやっぱあれなのかな好奇心というかねそういうことが大きいのかな遊び感覚というか、うん、遊びって言ったらちょっとなんか聞こえが、うん、全部本気なんですけど知らない世界を見たいっていうのが一番かもしれないですね、うん、バーのさ、はい、作るくだりってさどっかで話したことあるのなんで知ってるんですか？いや、その話をちょっとなんとなく噂で聞いて、はい、街中の人に、はい、バーをやろうと思ってるんでって言って1円でもいいんで募金してくださいって言ったんでしょ？そうです、はい、それで募金してくれた人に、はい、その代わりできたら、はい、遊びに来てください、はい、本気でやろうと思ったら何でもできるんだなと自分が頑張ってたら何か一つ結果になるんだなっていうことがあの時も叶ったんですけど、うん、だからそこになんか俺は人間の本質的なことがすごい隠されてるっていうか、はい、そんな大げさに思ってないかもしれないけど心を込めて人と接したら結果がそうなるっていうことを証明してるじゃん、はい、自分で、はい、いやでも本当になんかもう必死でしたね今もそうなんですけどねいろんなこと言われたりとかあの時も しましたし僕その時二十歳やったんでやっぱ親からもそうですし周りの友達ができひんやろうとか仲いい友達ですら「え大丈夫なんそれ?」みたいなでも本当になんかもうやりたいからこそ行こう、うん、俺も歌手になりたいっていう時にやっぱり親に反対されたのよ好きな子に振り向いてほしいとか有名になりたいとかいう思いがあって、はい、歌手になりたいってなったらもうそんなもん一握りだと結構進学校に行ってたんですよ大学に行かずに音楽の専門学校行くって言って初めてちゃんと親に頭下げたっていうのはその時かなあ大人が違うということにちゃんと自分の思いを伝えれる若者って大事だなお前大学行けみたいなでも僕はやりたいことがあるから大学に行く意味がないんだで僕は言ったんですよ、はい、大人も正しいけど、はい、自分の正しさもあるじゃないですかそれを正式に言えるジョー君がかっけえなって俺は後輩ながら思っちゃうというかね、はいうん、もうでももう親とはもう喧嘩しっぱなしでしたね喧嘩というか親父に反対されてでも俺はやりたいねみたいな、うん、やりたいねやりたいねやりたいねってもう毎回言ってて、うん、別に親のこと僕は嫌いじゃなかったですし、うん、やっぱ育てていただいたことに対して感謝してましたし、うん、やけどもうやりたいっていう気持ちにはもう一心不乱で言い合いになった時に親父が折れるんですよもう折れるサインがもう勝手にせえやっていう言葉なんですよなるほど僕はもうやったみたいな勝手にしていいんや、ね、それやったらもう行くみたいな究極の愛の言葉だね、うん、なんか親父がよく言うんですよねなんかこうもう別に応援はしないよみたいな応援はしないけどやったらいいんちゃうみたいなじゃあ何回も戦ったんだねバー出すってなった時に旅出て日本一周を一回していろんな人と出会って、うん、人生っていろんななんか生き方があるんやなって、うん、出会った人らとかが集合できるような場所とかなるほど、はい、いろんな人生観が混じり合うようなバーが作れたらなってことでバー出すに至ったんですけどそれでお金ないみたいなでもやっぱりそのお金ないっていう理由で夢とかやりたいこと諦めたくないなってその中でどういうことができるんだろうなって思ってアイロー上に立ってチャレンジし始めて夢は無限だね本当にそれはジョーが世の中にプラスを与えたいという思いで一心でやってることが全てだから表現者というか、うん、そういう人生を歩んでいきたいなと思ってますねそれを応援したいですありがとうございますありがとうございます
ジか。いや、ありがとうございます。楽しかった、今日ありがとう。一応本出してて、5、6週と、あとちょっとふざけた自分のグラビア写真とかで質問コーナーみたいなあったりとか。ふざけてていいね。お誘いしていただければ、僕がほんま日本のどこでも海外でも会いに行くんで。ありがとう、今日は本当に嬉しかった、楽しかった。もう本当に自信になりました。はい、ありがとう。帰ってまたジョブログ見るわ。ありがとうございます。本物やった。本物やった。ちょっと皆さん、今回音声だけの、お届けなんやけど、あんな尊敬できる人間はいない。なんでかって言ったら、ジョブログの動画に惹かれたって言ってくれてるけどさ、でもあの人からしたらさ、俺みたいななんかこう YouTube に動画上げてる人間、ネット業界のなんかいろいろ、まあ言ったら炎上とかも最近あったりとかするやん。そんなやつに付き合うってことは、アツシさんからしたらむしろマイナスやと思うね。もうアツシさんの思いの本気さっていうのに、すごく人の器のデカさっていうのにすっごく感動しました。俺なんか今まで本当にやってきてよかったって思った。 YouTube っていうのは、まあ、誰でもできる手段やし、自分が動画上げることによって、自分を表現することによって、こんな奇跡が起こるんやって。なんかこう本当に大変なこととかもいっぱい YouTube とかではあったりとか、いろいろ言われたりとかして、自分も傷つくこともあるし、誰かを傷つけてしまうようなこと、失敗っていうのがあるかもしれない。でも自分の道を信じてやることに努力することによって、こんなに本当にいいことがあるんやなって、だから本当に頑張ってきてよかったなって俺めっちゃ今思ってます。なんかこう今まではこうテレビとか見てたりとかして、すごく遠くの存在やったんですよ。で、テレビ出てる人だって実際どうなんとか思ってたんですよね。やけどあんだけ思い持ってる人、ああやってトップスターとしていろんな思いを背負ってる人っていうのは、まあいろんな人がおると思うんですけど、アツシさんっていう存在はもうすっごくでかかったです。これは本当に嘘偽りなく本当にリアルに言いたいです。本当にアツシさんはいい人でした。器のでかい人でした。自分もこれからどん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 進んでいきたいと思ってるし、多くの人に思いを届けたいって思ってます。やけどそうやって初心を忘れずに、一人一人の思いを大切にして、目の前の人たちを大切にして、感謝を忘れず、ジョブログをやっていきたいなって思いました。本当にアツシさん、そして、見てくれてる皆さん、ありがとうございました。これからも頑張っていきます。ごめん、俺はまだチャンネル登録してないんだけど。はい。これ言った方がいいんか。一回言ったよ。ほんまにもう、ええなって思ったら、ほんまチャンネル登録、ほんまよろしくな。生だー！生だー！